こんばんは、T ポーンです。今日はですね、前回のちょっと動画で紹介をしたこのキャンピングムーンの、ミニ焚き火台、これをですね、実際にちょっと使ってみようと思ってます。で、ちょっと比較対象になったものがあった方がいいと思うので、今日は一緒にですね、ショーズの、B6 君を、持ち込んで、焚き火動画を撮ってみようと思います。西湖グリーンパークにやってきました。ここでちょっと焚き火をやってみようと思います。この辺が良さそうですね。ちょっと抜けたところがあったのでここにしました。天気は雲は多いですが青空が出てますね。そこには川がありますし、この辺で、ちょっと立ててみようかなというふうに思います。今日メインのベースにするのは、スノーピークのですね、ポンタシールドですね。これの、ターフを張って、メインの基地にしたいと思います。ベースができました。この状態でですね、焚き火をしていこうと思います。で、これが先日、入手したキャンピングムーの、ミニ焚き火台ですね。大きさ見てもらって分かる通りに、非常にコンパクトな焚き火台になってます。これでですね、ちょっと焚き火をしていこうと思います。これがですね、ショーズの B6 君チタニウムと、今回仕入れたですね、キャンピングムーンのミニ焚き火台の、比較になります。大きさでいうとやっぱりミニ焚き火台の方が若干、正方形な分大きく見えます。ちょっとここに薪を入れてみようと思います。こんな感じですね。この長さの薪は1本では乗らないので、ちょっと切るかですね、する必要があるかもしれませんね。ちなみに同じ大きさのものを、B6 君に入れるとこのような形になります。これで大きさの違いが分かりますかね。ちょっとこの大きさだと、火が下に落ちる可能性もあるので、このゴンボーイを使ってですね、ちょっとこの木をちっちゃめに切っていこうかなというふうに思ってます。薪をですね半分ぐらいの大きさに切ってみました。これだと多分サイズ的にちょうどいいので、ちょっと焚き火台に乗せてみようと思います。やっぱこれぐらいのサイズが一番安定感ありますかね。この1本のやつも乗らないわけではないですが、やっぱこれぐらいのサイズが一番いいでしょう。で、このサイズだと B6 にもすっぽり入る形なので、これでちょっと焚き火をしていこうかなと思います。じゃあ早速、焚き火をやっていきましょう。今季節は秋なので乾燥した落ち葉関係が落ちているので、この辺でちょっとですねベースになる火をちょっとつけていこうかなと思います。こんな感じでいいですかね。
無事着いたようですね。無事着いたようなのでノンアルで乾杯しようと思います。今日は日が当たってるんで暑いですね。いただきます。うまい。バーゴの皮膚規模ですね。ファイヤースターター。こういう時非常に便利です。非常によく燃えますね。ちょっと後ほど、炭火で調理もしようと思っているので炭も入れときました。和みますね。秋ですね。安定してますね。非常に落ち着きます。
だいぶ火も安定してきたので、炭をちょっと B6 くんの方に移します。で、この網を乗せてみます。これがちょっと問題でですね、ちょっと熱そうなとこですが、はい、なんとか乗りました。これぐらい高さがあっても全然安定しますね。でフライパン乗せてみます。これでですね、ちょっとつまみがてらベーコン焼こうかなというふうに思ってます。